セリーグ編ということでやっていきたいと思います、うん、ベイスターズ来た。あれ、エミじゃない、私3位です。あ、もうちょっと惜しいね。だからもう俺はもうここで断言する、もう来年は完成。皆さんこんにちは、谷繁ベースボールチャンネルです。順位予想パリーグ編お届けしましたけれども、今回はセリーグ編ということでやっていきたいと思います、うん、はい、よろしくお願いします。おさらいしておきますと、はい、優勝ヤクルト、はい、2位 DeNA、 3位阪神、はい、4位巨人、5位広島、6位中日となっていますけれども、はい、じゃあ僕の予想順位から、はい、最下位予想広島、お5位阪神、そう4位ベイスターズ、そう、3位ドラゴンズ2位ヤクルト、1位巨人。あれ全然全滅じゃないじゃん。ゼロですね。じゃあちょエミちゃん、はい、じゃあ私発表しましょう。じゃあ私も下からいきます、はい、6位カープ、お5位、ね、タイガース、お4位ドラゴンズ、お3位ベイスターズ、惜しい、お2位ジャイアンツ、お1位スワローズ。やったほぼほぼ合ってるじゃん。いや、まあ、そうですね、ちょっと阪神、阪神とか、はい、あれだけど、巨人はちょっとあれですけど、ほぼ合ってるじゃん。大きく、まあ、ちょっとずつずれ、ずれると、はい、俺より優秀じゃん。手っ取り早くドラゴンズからやる最下位。あ、そうですね、行きましょう、まあ、これも後ろから、まあ、来年頑張ってくれっていう。でもね、立浪監督も1年目で、はい、そういう土台をっていう話もありましたからね。そうですね、その中で、やっぱり岡林であったりね、はい、もう岡林、土田、すごいですよ、岡林最短打ですよ、うん、まあ、この2人を今年、まあ、ずっと使い続けて、はい、ある程度その数字を出せたっていうところが僕は、ね、すごく良かったなと思います、うん、野手に関して言えば。で、開幕当初、シーズン当初 の、 その、まあ、自分の思い描いた、まあ、立浪監督がね思い描いてたところとはかなり違うその終わり方になったと思うんですよ、はい、まあ、野手でいうと石川であったりね、はい、怪我もあったり、鵜飼選手も中央離脱したり、はい、そうですね、鵜飼であったり、はい、その辺がやっぱりここ1年間かけて来年以降に向けてね、はい、土台を作っていこうとしてたところに、まあ、やっぱ怪我っていうところで、これはまた来年土台作りになってしまうんですよ。あ、そっか、そこがそうなんですよ。そうですね、だからそれがちょっとまた遅れるのかなっていうちょっと不安がある、はい、でもあんまり頭に考えてなかった、まあ、土田であったりね、はい、あの辺が出てきてくれたっていうのが、うん、まあ、プラスマイナスで言うとね、まあ、どちらかなっていうところなんですけど、微妙なところだけども、はい、まあでもゼロではなかったもんね、うんうん、ピッチャーもキャンプから注目していた、はい、高橋宏斗投手がもうすごいですよ。すごいじゃないですか、まあ、最後ちょっとね横浜戦でちょっと打たれましたけど、うんうん、もう来年はとにかく1年間、はい、もう中6、中5でね、中6かでずっと1年間回って、まあ、180イニングぐらいはね行けば間違いなく2桁勝つと思う。もうキャンプであのブルペンで目つきがいいとおっしゃってましたけど、はい、やっぱ投げっぷりというかあの気迫がいいですね。いいでしょ。あ、ね、俺ね一番感じたのは、ね、ヤクルトが優勝かかってた神宮で先発した時に、はいはい、すっごいピッチングしたのよ、はい、投手が全面に出てたから、はい、見てたでしょ。見てました。気持ちいいなと思って。あれは良かったです。あれをねもう、まあ、1年間 やってってもらいたいですよ。あ、そういえば根尾投手最終戦先発で3回もしましたね、3イニングで今、うん、フェニックスリーグでね、あの先発やってるんですけど、まあまあいいピッチングしてるみたいなんで、これはまあ、もう来季先発でトライって感じになってる、ね、まあ、するんじゃないですか今の感じで言うと、うん、はい、フェニックスリーグが終わって、まあ、キャンプやるでしょうから、それから秋のキャンプでオフの間にどういう過ごし方をして、うん、春のキャンプにつなげていって、はい、でさらに先発ピッチャーとしてのね、うんうん、練習をどういうふうに積んでいって、シーズンに入っていけるかっていうそこからですから、はい、じゃあ来年どうなるか、はい、楽しみです、はい、で続いて5位カープ、はい、2人とも最下位予想、ね、まあ、もうほとんど一緒じゃん、まあ、そうですよ、まあ、ゲーム差も、ね、はい、本当に
6位とはほぼなかったですけど、はいはい、シーズン当初は先発陣も固定されてましたけど、はい、いやいや打線もさ、はい、いやそうつながるつながる最下位予想してたのに面白いにつながるって思ってこの勢いでいかれるといやいやまずいぞと思ったの まずいぞと思ってまあやっぱここもねあの、まあ、今年に限らず、まあ、やっぱコロナっていうね、ところでその選手が抜けたなっていうのがもうもろに受けた感じじゃないですか。本当にいい時期だったんで、はい、来年は新井監督がまたなんか面白い、いや盛り上がりますね。盛り上がるでしょう。あれでもね結構真面目だから。あそうなんです、はい、すごいいろいろ考えて 俺と一緒で一緒で全部真面目ですけど、はい、結構真面目なんだよね監督と一緒にあの連覇してる選手もいますし ね、ちょっと今年振るわなかったベテラン野手いますけど、そうですね、あの慕われてる、うん、人間だと思うんだよね新井監督の監督は、はい、まあこれ笹岡監督は慕われてない慕われてないって言ってるわけじゃないんですよ新井がっていうことですから、はいはいはい、だから、まあ、本人も言ってたように広島にやっぱ恩返しをしたいっていう思いが強いでしょうから、はい、これはまあ、 本当にらしさを出してね新井さんらしさを出してやってほしいなと思いますけどね。いやどんな采配になるのかって、ね、面白いですよ。楽しみですよこれまた、はい、で、あ問題だ、こっからだよ問題です。日本にどこだっけ今年、ジャイアンツ本当に申し訳ございません。何が起こったんだって4月の順位表しか私はもう見えてない。4月首位だったんですよ。いや俺ね、もう俺ね今年ほぼ合うぞと思ったマジで、まあ、よくよく考えると、まあ、去年のあの結果から今年じゃあ戦力埋めた穴はって聞かれると本当に外国人取ってきただけだったんですよ。 でそのまあ外国人投手2枚がまあダメで、はい、4月はこう若いピッチャーたちがいっぱい初勝利したってありましたけど、でもそれって結局他にいないから、まあ、そこに任せざるを得ないっていうところもあるじゃないですか。まあそういう風になっちゃったよね。なっちゃいましたよね。だあれが、まあ、ある程度その、まあ菅野、戸郷で外国人2人、はい、でもう一人日本人がいて、でそこに、まあ、ちょっとずつね穴を埋めていくぐらいだったら良かったんですけど、もともとのところがあんまり良くなかったから計算できるところがダメだったんで、ね、行かざるを得ない状況になったからね。でその彼らが、まあ、中盤、はい、まあ、新人ですから、まあ、ぶち当たるじゃないですか、はい、壁に、はいはいね、でそのタイミングで、まあ、主力が怪我して、はい、坂本選手で岡本選手もスランプに入り、両翼外国人は頑張って打ってくれましたけど、はい、やっぱりあの守備力だとどうしてもその長打を返してしまうっていう、ね、今年のその守備のもうすごい数字出てますけど、やっぱそう先発、まあ、リリーフももちろんそうなんですけど、うん、あの両翼もやっぱりすごい好きですよ、ね、好きですけど、いやいやもちろん必死にやってるんだけども、はい、まあでもやっぱりプロとしてね、はい、そのある一定のレベルっていうのがやっぱあるわけですから、うん、チームのためにやってやろうって、うん、なんか犠牲心が見える選手が、うん、正直あんまり厳しいね。そりゃそうだよな、厳しくなるよな。俺もなるわ。この数字ですよ。いやいや俺もなるよ、本当に、はい、なります。優勝予想してるのに4位だから。そうなんです。俺もなるわ。試合前に、うん、あの球場で、うん、セリーグのスポンサーのジェラの公式の映像みたいのが流れてるんです、うん、はいはい、であれ今年あのセリーグのまあ、若手たちに注目せよみたいな動画になってるんですけど、まあ去年活躍した選手たちが6球団バーって出てくるんですけど、巨人誰かっていうと松原選手と高橋優希投手と戸郷投手なんです。いや2人ともいないと思って、ずっといないじゃんと思って。まあ高橋優希投手去年勝ち頭でもありましたけど、もう今年ダメでしたし、今年はもうキャンプからあまり良くないっていう話を聞いたからね。でも一つだけ良かったのはもう大勢投手。これさっき言ったように、はい、これやっぱオフの過ごし方がものすごい大事になってくるから、特に若いとかって言ってその疲れがたまらないかって言ってそんなことないんですよ。絶対出るんですよ。だ俺ね、まあ、ずっと出てたけども初めて1年間フルで出た年にのオフもうぐたっときたの。あ初めてそのなんていうの感じる、はい、その疲労感だったの。1年出続けて初めて、それまでもやっぱり練習もして試合にも出て、まあね、80から100試合ぐらい出てたシーズンあったんだよ、うん、あったんだけども、う
初めてフルに出てその年のオフ本当にくったりして疲れを取りながらトレーニングをする方法をいろいろ考えてやり始めたのが そこからだから、そこの過ごし方次第でこの成績が維持できるかっていう、はい、維持しようと思ったら絶対落ちるしかない、落ちる、そこ上げていかなきゃいけない、上積みですね、はい、コーチ陣もガラッと変わるね、まあ、野手の方でいうとデーブさん、はい、これまた賑やかな人ですよ、まあ、賑やかなんだけど ね、はい、どこまで、ね、本音でできるかっていうところもあるでしょうし、はい、でまあ、ピッチングコーチの方に青野さんがね、はい、もう青野さんもものすごい評価、まあ、定評ですしね、うん、そう、だからその辺がどうなっていくかっていうところです、はい、はいはい、辛口できました、はい、じゃあ次3位タイガースです、もうこれ謝らなきゃいけない B クラスにしたら、俺は謝らない、謝んないです、借金、まあまあ確かにそうですね、いやでもぶっちゃけそうですよね、3位から下もうみんな借金じゃないですか、十何個あった借金をゼロまで戻したって、これはまあす本当すごいことだと思うよ、16借金、うん、これは本当にすごいことだと思う、この間ね CS で最後岩佐を3位に持っていって、ね、はい、これはもう来年以降ね、まあ、監督が変わるけど、監督が岡田さんがねどういう使い方するか分かんないけど、まあ、そういう形も見えたし、いや最優秀中継ぎですか、あと浜地投手とかも ね、いやこれは本当いいピッチャーをつなげてくれたなっていうところですよ、はい、ここは、まあ、あとは佐藤、うん、正直去年よりも絶対僕はレベルは、ね、成長は上がったしてると思うんです、はい、でもなんかね去年大爆発してたあの凄みっていうのが今年結局なかったんじゃないかなっていう、なんかこう平均的なような感じで1年間終わったんで、はい、こうもっと、ね、爆発的な何かできる選手だと思うんですよ、ポテンシャルはもうすごいですもんね、はい、だから、はい、まあ、それは来年以降に期待ということで、さて3位です、お2位ベイスターズ来た、あれエミちゃんない、私3位です、あもう惜しいね、惜しいんですよね、 A クラスはでも大きく合ってるので、まあ俺から出せればよく頑張ったそうです、いや本当に立派です、です堂々の2位ですよ、本当に、いや本当にね、7月ぐらいからね、はい、戦い方がなんかこう変わったというかね、うんうんうん、なんかあれこれベイスターズなのみたいな勝ち方をするようになってきたんですよ、うん、はい、少ない点数を、まあ、先発中継ぎ抑えで守り切って勝つっていう、はい、そういう勝ちゲームがものすごい増えたんで、だからああなってくるとどうし絶対チーム力って上がるんですよ、はい、当初三島投手最2位とかになってたのが、はい、うん、予定外でも、うん、まあ、伊勢投手とか入江投手とかその、うん、勝てない中でもどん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 固まって、うん、そう、最終的にもういてくれなきゃ困るピッチャーですから ね、もうで、まあ、野手でいうと、まあ、そうですね、まあ、来年も多分オースティン契約残ってあるし、ね、外も多分契約するみたいなこと書いてあったんで、はい、やっぱりオースティンって4打席、うん、ね、1試合の中で4打席立って、はい、やっぱり価値が出るバッターだと思う、選手だと思うんですよ、代打ではなくてってことですね、もう佐野選手、宮崎選手、牧選手はもう安定して、はい、そうですね、まあ、ちょっと9月落ちた時もありましたけど、はい、それでも、まあ、シーズン通してみると、はい、だからね、唯一というかその課題というとやっぱり 1,2 番の出塁率だと思うんですよ、そうですね、ここです、そこの固定は確かに、もうここがかなり良くなれば、はい、得点能力は絶対上がると思います、はい、そこがじゃあキーになってきますね、はい、まあ、楠本選手とか、そうですね、今年かなり、はい、まあ、オースティンが出れないところでね、楠本とか、まあ、関根もね、はい、強力が出たり、今年かなりゲームに出れたっていう、これはまあ絶対プラスになると思うんですよ、はい、さあ、優勝、まあ、すごいねいや、やっぱりね強いって感じたね、今年は、うん、まあそれと村上が三冠王だから、いや、村上選手の主な、うん、全部じゃない記録ちょっと書き出したんですけど、史上8人目最年少の三冠王、はい、史上最年少の通算150本塁打達成、まあ、160で終わったんですけど、で日本人歴代1位の56号で、史上初5打席連続ホームラン、はいはいはい、ね、史上9人目2試合連続満塁ホームランで、シーズン満塁ホームラン4本というのが歴代2位タイ、
ちょっと上げただけでもこれくらいっていう、とんでもない、とんでもない、はい、やっぱりね、俺ね、強さを感じたっていうのは、はい、8月の終わりか9月の頭に、まあ、DeNA が4ゲーム差ぐらいまで、はい、詰めてきましたね、詰めた時あるでしょ、はい、あの時にやっぱ3連勝で跳ね返したっていう、うん、もうあの時にあやっぱり強いなっていう、やっぱり勝負どころポイントっていうのをもうほぼ全員が分かってるチームだなっていうのを感じたんですよ、あれ、はい、まあまあ、とっくにね、マジックは一回ついてたから、そうなんですよね、ちょっと優勝するのがちょっと遅かったですけど、遅かっただけで、はい、まあ、優勝っていうのはほぼか、ね、うん、決まってたようなもんだけども、はい、あそこで僕はもう、まあ、今年の俺の順位予想はもう全部外れたな確信しました、はい、逆に私はよしと思いましたけどじゃあセリーグまとめて、セリーグ、うん、私は割と、まあ、1個当たってたのは1つですけどはい、はい、割といい線いってたということ で、はい、そうですね、開幕前 の、うん、あの順位予想した時に私がちょっといろいろまとめてたノートを見たんですよ、はい、今回、はい、いろんな分析で自分の考察も書いてるんですけど、はいはい、ジャイアンツに関して優勝も十分にあり得る2位って書いてあってすごい恥ずかしくなっちゃったその書いた時にはあ絶対ありえるよね、うん、優勝もありえるけど、まあ、2位って書いてあって自信満々で書いてあるこれは読み違えたなと思いましたけど、はい、だからもう俺はもうここで断言する、もう来年は完成、まあ、キャンプ視察俺ら、まあ、全部は行かないと思うんだけど、はい、もう見てもう感じたまんまでもう順位つけていこう、だから、ね、数字なんか一切、それも本当に谷重さんの目で、うん、理、 理由を聞かれて もう感性いやでも見たものだから間違いないかもしれない、そうそうそう、もうそれでいく、もう終わって反省する、反省会するじゃん、あ、俺の感覚は外れてたっていうか純粋に私データ好きなんでデータでいきますか、じゃあどっちが勝つか、どっちが勝つはい、はい、どうもという感じになりました、はい、セリーグ10位予想でした、はい、ありがとうございました。